はい、あの、木村良平くんにですね。はい。一問一答！はい、これからね、10問、はい、質問していきますので、はい、一問一問には簡潔に答えていただいて、後からちょっと掘り下げていければなと思ってますので、はい、簡単にお答えください。はい、それでは行きましょう。よーい、スタート！まずは簡単に自己紹介をお願いします。はい、木村良平、劇団ひまわり所属の25歳、今年で26歳になります。好きなものはお酒。特に好きなものはお酒。苦手なものは焼酎ですね。あと好きなものはお酒です。はい。基本酒なんだな。はい。続いて、今までで一番気に入っているあだ名は？俺ね、あだ名あんまないんですよね。だいたい、キム、キムラ、リョウヘイ、リョウちゃん、ヘイちゃん、そのぐらいだね。おー、なるほど。はい。はい。子供の頃の夢は何ですか？子供の頃はね、ずっとまあ芝居やってたから、役者っていうのは頭にはあったんだけど、学者？物理学者とかになりたかった。なるほど、なるほど。声優として初めてのお仕事は？覚えてるわけないでしょ。はい。そうだよね。あ、平川大輔さん、下野紘さんの第一印象は？第一印象？平川さんは、やっぱりね、ものすごいこう、笑顔が良くてね、柔らかくて柔らかいなぁと思ってたら、実際やっぱちょっと話してみたら、ものすごい優しい人だったんだけど、意外とね、仲良くなってみると、下野くん分かると思うけど、男らしいでしょ、結構。そうなんです。柔らかいだけの人じゃないんだっていうのは、ほんと素晴らしい先輩の。へぇ、下野くんは、やっぱり第一印象、柔らかい人だな。いろんな意味で柔らかい感じの人、ね。そうだね、いろんな意味で。実際ちょっと触れ合ってみたら、こう、叩いたり、つねったりしてみたら、あ、やっぱり柔らかい人なんだなって思って。俺のことを何だと思ってんだけど、柔らかいからこそ、こう、受け止めてくれる。受け入れてくれるな。素晴らしい先輩だなと。いいこと言うな。今までで一番印象に残っているセリフは何ですか？印象に残ってるセリフは難しいな。でもね、俺この間ね、これ言っちゃった。俺たち仲間だろ。言った。ついに言った。やっぱ言える日って来るんだなと思った。俺だから今の目標は、覚えてやがれっていうのが目標なの。ああ、なるほどね。いつか言ってやろう。いつか言ってやろうと思った。なるほどね。朝起きて最初にすることは何ですか？なんだろう。まあ当然顔洗ったりなりはしますわな。うん。あと口は良すぎますわな。うん。あとあれだ。カフェオレを飲む。アイスカフェオレ。おお。なるほどね。アイスなんだ。アイスですね。うん。結構こう喉乾くじゃないですか、起きた時。そうね。ゴクゴクとね。なるほど。はい、では続いて、お休みの日は何をしていますか？休みの日、あんま変わんないね。あんま昼間外に出ることが少ないんでね。まあ、買いに行くとかはあるけど。大体夜飲み行くんだけど。それはまあ仕事の日でも一緒でしょ。そうだね。ああ、基本変わらない。うん、一緒一緒。大体仕事しててもね、あんま仕事してる感ないからね、遊んでるのも。では、ここでですね、一つ心理テストでございます。うん。なので。それを言っちゃっていいの？はい、言っちゃって大丈夫ですよ。なるほど。はい、ここから、この問題だけですね、僕と平川さんも参加します。はいはい。プレゼントの包みはどうやって開けますか？破っちゃうタイプ？それとも、丁寧に開けるタイプ？はぁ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 。俺から答えますか？俺は破っちゃうタイプですね。あんまり。まあね、本人の前でこう、ビャビャビャとはやらないですけど、あんま気にしないです。なるほど。ちなみに平川さんは？僕、丁寧に開ける方ですね。おー、なるほど。はい。開けそう、丁寧に。僕も、案外、丁寧に開けるんです。おー、そう。あ、でもそんな感じする。繊細なね、感じがね。はい。まあ、これ、答えは後ほどということで。はい。では、最後の問題でございます。もし今、100億円もらったら何に挑戦しますか？挑戦何したいか、何したいかでいい。おかしいでしょ、これ。なんかに挑戦しなきゃいけない前提じゃないですか。クイズ番組がないのかな。はい。100億円あったら結構できるよね。結構できる。いろんなことできるね。あれしよっか。じゃあみんなで。アニメ作ろっか。素晴らしいこと言ったね。はい。面白いアニメ作りましょう。はい、終了！ありがとうございました。じゃあ早速。そうですね。ちょっと掘り下げていきたいなと思いますけども。はい、まあ何はどうもね、最初から出てきたのはお酒ですよ。酒、ほんとお酒好きだよね。好きですね。うん。でも焼酎は苦手なの？ね、焼酎苦手。てか日本酒焼酎苦手だったのを日本酒は好きになったんです、頑張って。おー。未だにあいつは敵ですわ。それなに、日本酒は飲み続けてるの？飲み続けて。飲み続けて、ね。で、飲みやすだ、なんか、いろんな味があるでしょ、やっぱ甘いのから辛いのからね。その中でまだしも飲めそうな方を見つけて、ちょっとずつちょっとずつ飲んでって、今じゃもうパカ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 飲むようになりました。焼酎ダメかい？焼酎ダメなんだよ。割り物は平気なんだけど、茶割りとか。ああ。なんか、洋酒が好きだっていうイメージがすごくある。そうなんです。洋酒が好きで、
まあビールは飲めたんですけど、うんうん、で、そうするとみんなでこう居酒屋とか行くと飲めるもんがないんですよね。うん、確かに、ね。ビールしか。うんうん、お腹タプタプになっちゃうじゃないですか。はいはい。で、頑張ってせめて日本酒なんですよ、今。なるほど。そうだね。結構日本酒少ないところ多いもんね。うん、だってさ、唐揚げ食べながらウイスキーないでしょ。まあ、はい、ごめん、質問して相手が悪かった。ね、一番好きなもの唐揚げだからね。なんで俺に今唐揚げないって、唐揚げ俺別に何でもいけるよ。全然。あれでもね、お墓に、唐揚げ入れてほしいって昨日言ってたもんね。誰かがなんか棺桶に、俺が死んだ時棺桶に唐揚げで埋め尽くしてやるって言った。お花の代わりに唐揚げ。唐揚げ、落ちてたもん。そうか。はい。あと、それから、子供の頃の夢は、物理学者。そう。なんかね、ものすごくその、なんていうの法則みたいなものに魅力を感じてて。うんうん、なんかこう、物が落ちるとか、飛ぶとか、うんうん。だから結構今ね、小さい頃に読んでた本とか見ると、うん、今見ても難しいようなものとか見てたりとかするんで。へぇ算数とか数学はもともと嫌いな方ではなかった。嫌いではなかった、ね。ああ、なるほどね、うん。そうなんだ。なんか変なもんが好きでしたね。ちょっと意外な感じする。はい、そうかそうか。うん、でですね、朝起きて一番最初にカフェオレ飲むって、カフェオレそんなに好き？いや、朝しか飲まないんだけど、コーヒーは好きなのよ。だけど、なんかね、朝コーヒーだけだと、ちょっとね、やっぱね、まろやかさが足りないわけですよ。はあ、あるかな、はあ、この感じ。なんだろう、なんか今、俺がすごく今、小馬鹿にされたような気分なの、なんなんだろう。いつもしてるよ。ほんとひどい。でも、冬でもアイスなんだ。うん。なるほど。アイスです。冷たいものをグイッと飲みたい。いや、でも確かにね、朝はなんか、あったかいものより冷たいもの飲みたくなる。そう？うん。いや、僕もダメっすね。あ、うちらあれじゃない？酒飲んでっからじゃない？喉乾くじゃん。だからそれだ。そういうことか。ごめんなさい、平川さんも飲まれないんでね。まあね、お酒あんま飲まないですからね。アイスカフェ俺は甘めにするの？それとも、全然お砂糖は入れない？入れないですね。あ、まんま。入れないんだ。アイスコーヒーにクリーム。なんか、ちょっと、かっこいい朝っぽいイメージがあるんだけど。なんかそのカフェオレっていうところでなんかこう少し、なんか、かわいい感じも。あ、本当に？じゃあこれ言ってった方がいいね。言ってた方がいいね。いろんなとこで言ってこう。言ってこう。言ってこうか。これ、アイスカフェオレ推しで行くと。こんにちは、木村良平です。朝起きて一番に飲むのはアイスカフェオレ！よろしくお願いしまーすみたいな。なんで爽やかなテイストで。なんで今なの？間違えちゃった。なんで今なの？まあね。でもその推しはありかもしれない。ありがとうございます。で、心理テストですよ。プレゼントの包みはどうやって開けるか、破っちゃうか丁寧に開けるかということで、こちらはですね、この質問でわかるのは、相手の服の脱がせ方。あ、これそういうラジオなんだ。あー、オッケー、分かった。ちょっと変えていくわ。まあこの心理テストは、でも、これリスナーの皆さんから、僕らのメイト、みやびさんからいただいたもの。破っちゃうんだ。じゃあ破っちゃうんすかね。ここで違うって言ってもね。てか破っちゃうってどういうの？でもほら、心理テストだから、別に実際の行動と、深層心理の中で持っているものはね、表に出てくるものとは違うかもしれない。でもそれって、さらに掘り下げていくと、要するに本当は破りたいけど破らないとかそういうふうなこと。破っちゃう勢いっていうことですよね。気持ちが大事なんです。気持ちがね。スパイシーな気持ちが。いつでもね。いつでも。いつでもスパイシーな。スパイシーな気持ちが大事なんで。大事ですね。お二人は、こう、丁寧にこう、脱がしてあげる。だね。まあ、そこはほら、なんかこう、相手に対してこう、礼儀を持ってね、接していくっていう。優しい感じでっていう。先輩方に、じゃあ勉強させていただきます。いやー、熱いタイプなんだね、きっとね。そうなんだね。良平は結構熱血タイプだよね。いやー、本人枯れてるつもりなんですけどね、随分ね。でも中身はあれだよね、本当になんか熱い感じっていうのが、やっぱ酒飲んだりとかして話すと特に出てくるよね。本当ですか？普段話してるときはなんか結構、あ、すごい落ち着いた感じって思うけど、酒飲むとなんか少しボルテージが上がるのかな、なんか。なんか声も若干、やっぱまあ酒が入ってるのもあるけど、でかくなるよね。あ、本当ですか？うん、あ、なる。声がでかくなるは下野くんに言われたくねえけど、そうですか。そうだね。俺のはただ単にでかくなってるだけだからね。店壊すんじゃねえかと思います。壊さねえよ、そんなでかい声出してねえって。なんか、この二人が飲んでるところを、ちょっと離れた席から観察してた。混ざって。お願いします。すいませんね。ということで。